取りました。少し固めなんですが、迫力のある女の子にはちょうどいい硬さだと思います。しかもすごく軽くて、どんな斜面でも弾かれないし、ストレスも感じません。とにかくコントロールしやすいボードでした。反発もとっても感じます。レディースのハイブリッドボードの中でも一番おすすめのかっこいいボードです。後ろも鳥の柄、前の鳥もかっこいいです。